はい、どうも TG です。コーヒートークやっていきます。よろしくお願いいたします。続けるでやっていきましょう。で、前回は日が変わったところで終わりにしたんだっけか。で、もうフレイヤちゃんがいると。本当にそいつで行くのかい。もちろん。そのやり遂げるのは大変だろうけど、何の話だろう。全く違った物語になるのは確か。違った方がいいとは限らない。巧みなアイデアだとは思う。けど慎重かつ美しく決めないといけない。分かってるって。あ、ガラ。ガラさんでかいね。こんばんは、皆さん。いらっしゃい、ガラさん。話の途中だったか。えらい熱心に話し合っていたが。なんでもない。TG に意見を聞いてただけ。執筆中の本のことでね。そいつは深刻そうだ。今夜のご予定は？ゆっくり過ごしに来た。それだけだ。俺のことは気にせず、話し合いを続けてくれ。ああ、いいのいいの。とは言ったが、DG を一瞬お借りしたい。ええ、何でしょう。できれば一杯。この間の特効薬を覚えてるか。紅茶と生姜と何かだよね。うん。蜂蜜でまずかったんだっけ。もちろん。あれをもう一度試したいと。この間の注文はまだ何かずれていた。忘れるな。紅茶と生姜だ。残り一つはそれ以外の材料のはずだ。承知しました。いいか、紅茶と生姜だぞ。そこは分かってるんだけどね。材料増えてんだよね。友達も増えてますね。あ、フレイヤ。好きなもの、とにかくコーヒー。どうしてかっていうと、ナイマンとハルカミの大ファンだから。ちゃんちゃん。人生の過ごし方、ジャーナリストとして働いている。文章力を鍛えるには最高だし、成功者たちに話を聞けるし、そうやって学びながらお金も稼げるから。なるほどね。ルアちゃん、絵変わった。絵っていうかアイコン変わったね。あ、ルアちゃん見たね。あら、増えてる。アクアちゃんの最後って見たっけ。あ、見たね。ヘンドリー、リーチェルパパね。
あーこれレイチェルのちっちゃい頃なんだ、かわいいね。でヘンドリーもうちょっとスリムだったんだね。誕生日しか出てない。はい。でまず紅茶と生姜とミント、レモン、蜂蜜はダメだったのね。シナモン。ちょっと待って、レシピ。紅茶って？これか。シナモンはマサラチャイになっちゃう。レモンかミントか。どうなんだろうね。ミント使ってないからミント使ってみたいな。ミント使っちゃう？まずかったらごめんね。さっぱり感が増す。ミント、紅茶、生姜、ミントでいきましょうか。生姜、ミント、紅茶、これどうなんだろう。ちょっともう一回やろう。もう一回、紅茶、生姜、レモンで試すか。作成。いやーまずそう。ちょっと待って、あと試してないんだ。ミルク、紅茶、生姜、ちょっと待って、もう一回見たい。紅茶、生姜、シナモンはマサラチャイでしょ。で蜂蜜アウトだった。で生姜以外だからあと試せるのってミルクだけだね。ミルク入れてみようか。これで出してみる？最近ラテアートしてないからラテアートしようか。もうやり方忘れたな。これでいいでしょう。当店自慢の白クマラテアートです。合ってるかい？惜しい。がこれじゃない。とにかく俺のことは気にせず二人で話し合いを続けてくれ。心配ないよ、ガラさん。今夜の会議はもう済んだ。そっちはね。こっちはおかげで宿題がたんまり増えちゃった。どういたしまして。ハイドは来るの？いや、今夜は俺だけだ。いつでもセットではないんだね。だったら静かな夜になりそう。きついぞ、フレイヤ。
ちょっと、ただの冗談じゃん。けどハイドはもうちょい物の言い方ってもんを学ぶべきでしょ。あいつはああ見えて根は優しい男なんだ。はためには全然わかんないけど、君だってそうだぞ。ちょっと、あら久しぶり。こんばんは皆さん。いらっしゃい、ベイリスさん。どうも。調子はどうだい、フレイヤ。いまいちかな。どうしたんだ？ TJ に本を酷評されて。あれは意見だ。血も涙もないね。けど聞いてよかったろ。なんか面白そう。ストーリーのどの辺が問題なのさ。一本道じゃないとこ。結構入り組んでいてね。読者がストーリーを選べるゲームブックみたいなやつ。けど大人向けの。それって特に珍しくないよね。ただし、どのページを進むか選ぶんじゃなくて、判断に応じてスコアが与えられるの。そのスコアによって進むべきページが決まるってわけ。本っていうかテレビゲームみたいだ。そうね、すごい独創的って、独創的ってわけじゃないけど、私が狙ってるのは一般層なんだ。へえ。我が出版社の力を借りれば、こういった本だって売れ筋じゃん、売れ線、売れ筋、売れ線になりうる。ネットストリームでもあったじゃん、視聴者がストーリーを選べるドラマが。新鮮味はないけど、マーケティングの力とネームバリューで持って、あのドラマは一般層の心をつかんだの。それって面白いや。それとすっごく野心的だよ、フレイヤは。けどもう一個の案はもっと複雑で。って言うと、本って形式を使わずに小説を書くの。ストーリーカード形式で。ああ、同感だよ。時間がいくらあっても足りなさそうだ。それに人間だけが暮らしている世界っていう設定も物議を醸すだろう。
なんだって？ちょっと、世界がそうなってるのには訳があってね。本を書き上げるまで待っててくれる？はいはい、わかったよ。けどまあ、DG の言う通り、私には時間がない。普通の本の承認だって、ちゃんと売れるかわからないのに。これ以上、自分を追い込むのはやめとこう。それがいいって。ところで、どういう話なのさ。それは出来上がってのお楽しみ。ネタバレはしたくないの。ま、君がそう言うなら。おっと、まだ何も頼んでなかった。今夜は何を飲まれるかい？ジンジャーラテかな。マスターに作れるなら。ジンジャーラテ。ということは、コーヒー、ラテなんだかミルクと、生姜。かな？これでラテだもんね。コーヒーとミルクでラテ。で、生姜でジンジャーでいいのかな？はい。これ順番も意味ある？もしかして。ちょっと待って、カフェラテはコーヒーミルクでしょ。ラテってつくんだからコーヒーミルクとジンジャーだから生姜だよね。コーヒー、ジンジャー、ミルク、順番の違いってあるのかな。ラテ、これで作ってみるか。順番に違いがあるんだ。ジンジャーラテできました。お待ちどうさま。材料が同じならいいってわけじゃないんだね。どうも。ぼ、こりゃうまいや。マスターさ、これだけの腕があるなら店をもっと大きくできるはずじゃん。これでも僕には大きすぎるくらいだ。笑われた。へへ。ま、好きにすればいいけど。ところで最近はどうなの、ベイリース。すいません、ちょっと声が変だったね。相変わらず、この間の顧客に悩まされてる？ああ、あれはもう終わったよ。終わった？プロジェクトを蹴ったってこと？おい、僕だってバカじゃない。お金はやっぱり必要だしさ。仕事が終わったってこと。ここを数日で入念に見直して、納期よりも早く仕上げたんだ。お客さんの反応は？
ああ、気に入ってくれたよ。もちろん文句も言い忘れなかったけど、難しいデザイン用語をつらつらと並べて、あの女を黙らせてやった。はったりで仕事を終わらせたってこと？そういうことなのかい？極上のハッタリを使ってね。フリーランスが生き残っていく上で欠かせないスキルさ。今はもう別の案件にかかってるの？いや、オフを取ってるとこ。身の回りのことも片付けたいしさ。ああ。それってルアーとのこととか？そんなとこかな。ところで、興味があるんだけど、二人はどうやって出会ったの？嫌なら答えなくていいけど。構わないよ。ぶっちゃけ若気の至りってやつかな。そんだけ？そんなのみんなそうじゃん？そうだね。まあ、学生の頃の僕はちょっとモテたんだ。おっと、来た来た。で、僕は当時親友の彼女の友達のことを狙ってた。待って、よし、ゆっくり言うよ。僕には親友がいて、そいつはサキュバスで、コニャックとでも呼ぼうか。そのコニャックには彼女がいて、まだついてってる。その彼女の友達を僕が狙ってたわけさ。あー、そっか、やっとわかった。その子は大学一セクシーな子でね。ただ、男が付き合いたくなるタイプじゃなかった。なんで？その詳細は省くけど、このサキュバスは超絶セクシーで、男はみんな彼女と寝たがった。彼女も遊びまくってたわけ。ルアってそういう風には見えないけど。だってルアじゃないし、鈍いな。ということは、ルアは僕の親友の彼女だった。うそーん。奪っちゃった感じなんだね。これは盛り上がってまいりました。
その別の女の子の名前はローズってしとこう。続けて、ルアとはコニャックの彼女ってことで知り合った。それって仮の名前だっけ？そう。で、止まらず次に進んでも。はい、どうぞ。だから僕はルアにローズのことをあれこれ聞いた。ルアは僕の狙いを指して、すっごい苛立ってた。それでも僕は諦めなかった。つまりその当時の僕はお盛んなガキだったからさ。ある日ルアが僕の部屋にやってきた。当時はコニャックと住んでいてね。僕は外出していて、ルアもちょうど着いたばかり。完全なる偶然さ。で、一緒に部屋へ入った僕らは驚くべき光景を目にしたんだ。嫌な予感、予感だって予感しかしないね。嫌な予感しかしないよ。何何？コニャックがローズと寝てたんだよ。やっぱりね。うわーわー、やっぱ。僕はルアの顔を見た。不信感に、怒りに、悲しみに。で、気がつくとコニャックの顔を殴ってた。え、嘘でしょ？ベイディスが殴ったってこと？ルアが殴った？どっちだ？あ、コニャックを殴ったらベイディスね。僕はコニャックと取っ組み合いになった。ああ、言い忘れたけど。コニャックは子供たちにブラジリアン柔術を教えていてね。めっちゃ腕が立つんだ。でも、とっさに殴りに行ったんだ。ルアの悲しそうな顔を見て。それってやっぱ。ああ、僕が一発パンチを入れたら、ボコボコにぶちのめされたよ。あっけなく。ルアは喧嘩をやめてと僕に泣きついてきた。普通はコニャックに泣きつくんじゃないの？いや、冗談は言ってない。喧嘩には負けたけど、しつこく食い下がったから。だからルアは、悲しんだルアを見て殴りに行ったベイリスを守りたかったんだろうね。今まで付き合ってた浮気男よりも、自分のために強いって分かってる相手に殴りに行っちゃったベイリスを守りたかったんだろうね。僕はこっぴどくやられた。だからルアが傷の手当てをしてくれて、その日から親しくなったんだ。で、正確にいつかは覚えてないけど、そうした友情が突然
恋愛に変わったのさ。それってすっごい話ね。ああ、最近ルアには会った？うん、数日前にこの店で。様子はどうだった？電話もメールもスルーされててさ。元気そうだったのは確か。ただ言い争いになっちゃって。誰と？とある男性モデルさんと。モデルだって？それってルアっぽくない？モデルと付き合うタイプじゃないけど。ああ、恋人とは違うって。何のことで言い争ってたんだ？ちょうどみんなであなたとの関係について話してて、ルアから喧嘩の理由を聞いた。あなたの家族のことも。そしたら突然ハイドって男が会話に割り込んできてね。そいつはなんて？ルアが家族の承認を得ようとする理由がわからないって。だってそのほら、何さ、あなたは家族を捨てようとしてるのに。ルアのためなら構わないんでしょ？ああ、もちろん。エルフの家族には愛想が尽きたんだ。なんでそうなの？では我が家の話をしてあげよう。大半のエルフ一家の話をさ。これ長くなりそうだな、どうしようかな。ここら辺で一旦終了にしておこうかな。これからベイリースの話が続いて、もう一人ぐらいお客さんが来そうな気がしないでもないけど、どうなんでしょうか。まあ、わからないけれども、多分ね、そろそろいいお時間だと思うので、ここら辺で終了にしたいと思います。はい。ご視聴いただきありがとうございました。また次回もよろしくお願いいたします。ありがとうございました。バイバイ。